なるほど、そういうことですね。皆さん聞こえてますか？大丈夫ですか？お待たせしました、現代ビジネス編集長の瀬尾です。大変お待たせしました。最初入ってないんです。これが最初あれです。入ってない。最初は多分あっちのカメラですかね。多分最初映ってると思う。これが誰この前から聞こえますか？聞こえません。こっち借りましょうか？いいですか？お待たせしました。現代ビジネス編集長の瀬尾です。今日はですね、東京六本木の、ヨルヒルズというシェアハウスに来てます。タラさんは多分77歳、初めてシェアハウスに来てます。だってシェアハウスって言葉聞いたの強く言えないもん。そうですね。今日はこたつに入りながらですね、21世紀の生き方第2弾、前回佐々木俊直さんモデレーターをやっていただきまして、大変好評を得ました。この第2弾を、この東京ヨルヒルズから行います。ではもう早速佐々木さんに、はい、お願いしたいと思います。よろしくお願いします。はい、このまま喋ればいいんですね。佐々木俊直です。どうもよろしくお願いいたします。いつもこの現代ビジネスの座談会は講談社の会議室でやってるんですけど、今日はシェアハウスでという、こたつに入って喋るっていう、ね、なかなか変わった雰囲気で、なぜかここだけ見てるとこたつを囲んで楽しくやってるんですけど、周りになぜか、ね、オーディエンスがいっぱいいる非常に不思議な感じです。で、今回の座談会、実は前回ですね、今日も出席されている高木晋平さんのプロデュースで、ノマド的な生き方をしている若者5人に話を聞くというのをやって、まあ、結構たくさんの人に反響をいただきました。で、前回の話はですね、要するにこれから新しい生き方が生まれてきてますよと、つまり企業に属さずですね、しかも従来のフリーランスとは違う形でどうやって生きているのかと、まあね、そのすごい強い生き方というわけではなくて、もっと緩くて、まあね、その中に出てた玉木さゆりさんという女性が言ってたんですけど、山下清みたいなフリーランスってもいいんじゃないのっていうね、そういう緩い生き方も可能なんじゃないかっていう新しい生き方がどんどん生まれてきてる。で、その個人にフォーカスしていろんな人たちが出てきてるよねって話をしたんですね。ただこの前のその議論でも少し話題になったのは、でもそれってできる人しかできないじゃない。要するに全ての人が、ね、そういう言い方をできるわけじゃない。もう会社に属さないで生きていけない人はたくさんいらっしゃる。もしくはいわゆる従来の社会的弱者って言われるような人たちはどうするのかと。で、そういう人たちを全部その取り残しておいてですね、それでノマドだ、自分たちだけやりたいようにやるぞっていう生き方が本当にいいのかどうかっていう議論は、ここその最近のですね、ノマド論においてはずっと言われていることなんですね。で、まあ、これをね、実はノマドの問題に限らず以前から、社会的な包摂性っていうテーマでいろんな人が語っていて、それこそ、内田先生とかですね、宮台先生とかあの辺の方もいらし語ってらっしゃる。つまり従来 その農村とかですね、あるいはその後の戦後の企業社会みたいな、いわゆる村的な中間共同体が今や実に、ついに何百年ぶりかにですね、日本社会から消滅しつつありますよと。で、そういう状況の中で我々は果たしてその中間共同体なしで生きていけるのかどうか。で、ノマドっていう考え方はそのもう中間共同体なんかいらないじゃないかと、もう直接社会と向き合おうっていう一つの考え方なのかもしれません。でも一方で、そんな以下と全ての人ができるわけではない。だったらそこでその社会的な包摂みたいなものをどうやってこれからですね、維持していくのかっていうことをきちんと考えなきゃいけないんですね。一方でね、今はまだ企業にも属して終身雇用に守られている人たち、つまりまあ年齢でいうと40代から50代の人たちっていうのはもうそのこと考える必要ないわけです、ね、ちゃんと企業年金ももらえるし、多分終身雇用で、定年まで大丈夫でしょうと、いう状況で、ところが今の20代から30代半ばぐらいまでの層にとってはですね、多分自分たちがその老後を迎えるというかですね、その、シニア層になる頃にはもうそういう、そもそも年金ももらえるかどうかわからない、終身雇用も多分崩壊してるだろう、さらに言うともっと言えばですね、日本のビジネス、産業界そのものが本当に今のような豊かさを維持できるかどうかっていうのもはっきりわからないね。ご存知のように IT、エレクトロニクスも全て大崩壊している状況の中で、日本社会は非常に不透明な差を増しているわけです。っていうところで、じゃあもう一回ですね、ゼロベースで立ち返って、これからの社会、そういう企業に頼るっていう やり方ではなくて、我々自身でその社会の包摂性みたいなものを、取り戻すことが可能なのかどうか。という
ことをね議論しなきゃいけない時期にもなってきてるんですね。で今日集まっていただいたのはこの前のその個人のノマドな生き方を実現してる人たちとはちょっと違っていて、まあやってることはノマドなのかもしれないんだけど、さらにもう少し一歩進んでですね、じゃあこれからのその社会としての包摂性あるいは新しい形の中間共同体ってものが、どういうことができるのかってことに取り組んでる人たち、4人に集まっていただきました。でまず、で今日はね田原総一郎さんも来ていらっしゃるので、まず一人ずつね、まあそうそう何してる人か全然ご存じないですよね。でまず一人ずつ自己紹介してこんな活動してますよって話を、5分ぐらいずつ喋っていただいて、その後田原さんにちょっとどう感じになったのかっていうので、上の世代からの意見としてお聞きしたいと思います。どっちから回しますかね。じゃあ年長からこっちからこう時計回りに行きましょう。この中で唯一私が30歳ですよね、うん、一番年齢上、年齢上81年生まれ、はい、なるほど。で僕は普段は投資ファンドで働いてまして、うん、だからいわゆるサラリーマンと同じで僕もお金稼がなきゃいけないということでお金稼いでるんですけど、週末と平日の夜中を使って NPO をやってるんですね、うんうん、リビングインピースっていう名前の NPO で貧困削減のための活動をいろいろやってるんですが、うん、2つ大きく活動していて、1つがカンボジアとかベトナムでですね、マイクロファイナンスといって、うん、あ、待たなきゃいけないですけど、マイクロファイナンスといって、もともとそういったこの途上国の貧困層の方々ってお金を借りることができなかったんですが、そういう人たちにお金を貸す信用組合があって、でこれに投資をするファンドというのが日本に一つもなかったので、日本で初めてのファンドをですね、証券会社さんより5日ぐらい早く日本初のを作りました。あ、はい、はい、あご存知でこっそりと途上国のマイクロファイナンスに日本から投資してる。そうです、個人のお金を集めて投資をするもので、うん、ミュージックセキュリティーズという会社にちょっとお手伝いもしていただいて、一緒にやっているんですが、今 4つ目のファンドが出ていて、これが終われば合計1億円がですね投資されていることに。はいはい。なんであんたに金貸してくれるの、あんたに投資してくれるの。僕にですか、なんでですかねまあでも信用クラウドファンディングに近いですかね。その個人がインターネットを通じて、このマイクロファイナンス機関、うん、その現地の例えばカンボジアとかにある信用組合の人たちを応援したいと思った人が、だいたいこの一口3万円ぐらいからですね、お金をインターネットで。一種の NPO なわけね。まあそんなもんですかね。投資っていうのは NPO じゃないけどね。NPO でもファンドを作ることはできるんですね。うん、で投資をするのは、投資家さんたちが、個人が、普通のサラリーマンさんもいるし、年配の方もいらっしゃるんですけど、みんなやりたいよね。その、バングラディッシュの会じゃないけど、はいはい、その貧乏な国で投資すると帰ってこないのは当たり前ね、うん、でなんであなただと帰ってくるって信用されるんだろう。バングラディッシュでもマイクロファイナンスって返済率すごい高くて 97% もある、はいはい、そうなんです、そうなんです。でその一番の理由が今日の話のテーマになるかもしれないんですが、うん、そのコミュニティの力なんですよね。現地の人たちがお金返す理由は、この村社会が非常に強い社会だと、だから日本でも昔江戸時代とかにできたわけですけど、田野志功とか、うん、二宮尊徳も五条湖ってやってましたけど、そういうこの村社会が強いとお金を自分が借りたときにお金返さないと周りの人に迷惑かかる。そうなんです、うん、でだからみんな一生懸命返すっていう、そのすごい仕組みだなと思うのが、コミュニティの力、もしくはこのソーシャルネットワークって言ってもいいと思うんですけれど、そのネットワークをお金を返す力にこう組み替える仕組みっていうのがすごいんじゃないかなと思いますけど、よくわかんないけどで、話を終わらせた方がいいのでそれを海外でしていて、国内でも同じように自分の金融 の力を生かして何かできないかなと思って、児童養護施設っていうところの活動をしてるんですね。で児童養護施設は昔は孤児院と呼ばれていたところで、今は虐待だったり親の貧困で親と離れて子どもたちが3万人ぐらい暮らしているんですが、ここのその子どもたちの大学進学率が今も 10% ぐらいで、高校中退は5人に1人が高校中退してしまうような状態にあってでいろんな問題があるんですけれど、そのやっぱりお金が必要だということで、僕たちはその寄付を集めるという、ちょうど本もあるんですが、これ最近書いた本で、その児童養護施設に関する本なんですけどそれは寄付ですか、投資じゃなくて。寄付です、
今投資もやろうとしてるよね。海外では投資で、国内では寄付です。そういう事業施設にね、はい、うん、なるほど、はい、でそういった活動をしてます。はい、じゃあとりあえず一旦お話し早めに。じゃあ池田さん行きましょう。僕の方で、多分モーキンマイクだと思います。僕は86年生まれです。で多分新平君の一個上だと思います。で何をしてるかといえば、今フリーランスで、まあ、ブロガーと名乗ってますけど、もう少し分かりやすく講演とか執筆活動と、あとはその企業の、特に IT 企業の方々の新規事業 そのコンサルティングだったり立ち上げの支援なんかをやっていて、ビジネスをしている人間です。で、まあ、今言った仕事は僕の業務時間の半分ぐらいで、残り半分は新さんと非常に実は近いんですけど、僕も NPO 活動みたいなことをしていて、で僕は中間支援の立場で、もう本当に現場で活躍されている方々の取材記事を書いて、まあ、もっとそのNPO 活動、彼らみたいな素晴らしい活動をしている人たちを知ってもらったりだったり、で僕はあとマーケティングのコンサルティングの、まあ、スキルも一応持っているので、ソーシャルメディアみたいなものを彼らに、まあ、教えてあげるというか、そのアドバイスして、まあ、コンサルティングして、もっと彼ら自身が自分で上発信をできるようにしてあげるだったりというような支援をしています。で、まあ、時間もあるので、なんでそんなことをしているかというと、僕はそのまさにその公共が崩壊するというところに非常に関心を持っていて、それこそ、その、知人から聞いた話は、そのアメリカの一部の地域だと、その消防車を呼んでももう消防車が来ないみたいな地域もあるらしいんですよ。で、まあ、そこまで極端なことはないと思います。日本でもまあ少なからず、僕は個人的にはまあ年金はもうもらえると思って払ってないですし、まあ、もらえないと思って寄付だと思って払ってるぐらいだったりするんで、まあ、公共は多分崩壊すると。でそれに対してどうやって僕らは多分立ち向かって、個人として少なくも生きていかなきゃいけないかっていうところに関心があるんですよね。で僕がなんでそんなことをしているかっていうと、そういうノンプロフィットの活動をすることによって、僕はすごくこれは実験的な非営利です、実験的な意味合いがすごく強いんですけど、まあ、そこで、まあ、いわゆる信頼資本というか、その評価とかを得られるわけですよね。でその評価が僕のある意味セーフティーネットになると、僕が例えば年間で1000人の人たちを支援すれば、僕が死にそうになった時に多分みんなお金をくれると。で僕が1000万円ぐらいの医療費だったら自分で賄えてしまう、自分のコミュニティで賄えることができると思うんですよね。で、まあ、それは本当に強者のためのセーフティーネットにしか過ぎないと思いますけど、多分それが少しずつ広がっていく、ないしもっとプラットフォームが整ってきて、もう少しやりやすくなる世界っていうのを多分作れると思うんで、まあ、今はすごく実験的な意味合いで、そういうノンプロフィットの活動をしながら、もちろんそれは僕がやりたいことでもありますし、まあ、そのいわゆる評価経済的なその評価資本を蓄積するような生き方をビジネスをしながら、今の言葉は、ね、評価経済って何？評価経済、今よくインターネットの世界で最近よく言われている言葉で、その資本主義的なお金を稼ぐっていうような、そのお金ではなくて、その評価、その評価ね、評価です。例えばフォロワー数が多いとか、そういうことだと思うんですね。っていうその評価経済的な生き方を少し今実験していると。それは自分が評価を高めることによってコミュニティが生まれ、そのコミュニティが徐々に広がっていくみたいな、そういうイメージ、イメージ的にはそういうものだと思いますね。自分の活動をすることが直接それが公共になっていくってことなんですか？はい、まさに自分がその何らかのやっぱり評価を得るためには多少利他的なことをしなきゃいけないと思うので、少なくとも自分の周りではその公共権みたいなのが多分作られていくと。でそれが多分ゲリラ的に発生していって、まあ、何か新しい公共なんて文脈をまさに西田さんなんかはすごく上手に語れると思いますけど、まあ、いわゆる新しい公共といわれるものを多分作っていくんじゃないかな。自分自身がモデルケースになるような、そういう意味だと。そうですね、まあ、これからこういうスタイルで生きていく人が増えていくんじゃないかと思ってやっています。なるほど、わかりました。ありがとうございます。じゃあ西田さんお願いします。はい、東洋大学経済学部、はい、